なんとかせにゃならん。ということでね、家庭菜園で玄関前でじゃがいも育てたいと思います。なぜじゃがいもかって？そりゃ米不足だからでしょう。令和の米不足。どういうこっちゃ。日本って米は有り余ってたんじゃなかったのかい？それはそうとね、今回ど素人がね、家庭菜園で初めてじゃがいもをね、栽培するにあたってね、何を準備したかというとね、10ガロンの不織布プランター5個と30ガロンの不織布プランターを3つ買いました。そしてもう一つ買ってきたのがメイクイーン。じゃがいもはね、いろんな種類があるんでしょうけど、今回購入したのはメイクイーン。米入りで買ってきました。そしてもう一つ、有機バイオド。これも米入りで買ってきました。なんたって畑ないからね。そして買ってきた種芋をね、植えるんですけどね、1週間ほど外に出してたけど、ほとんど芽は出ませんでした。ということで、しょうがないんでね、もうこのまま植えちゃいます。はい、これがね、一番でかい30ガロンの不織布プランター。これにね、土を入れてね、種芋を植えていきたいと思います。最初はね、土はそんなに入れません。後でね、盛り土するんでね、最初は10センチほど土を入れたいと思います。もっとたくさん入れた方がいいのかもしれないけど、僕が見た YouTube の動画ではね、最初は10センチほどということだったんで、それに倣って10センチほど入れました。後でね、盛り土というかね、この中に土を入れてね、どんどん土を増やしていくんでね、最初はこれでいいんじゃないかなということで、やってみます。はい、そして今ね、土をね、鳴らしてるんですけども、はい、こんな感じですね。素人がやってるんでね、こんなもんでしょう。それではね、ちょっと何センチぐらいになったかね、測ってみようかな。はい。おや、全然足らないね、これは。まだまだ土を入れないといけないんで、土をもっと入れちゃいましょう。土を追加しました。これでどうかな？ 30 ガロンといえばね、結構土入るよね。でもこれいっぱいいっぱいにね、入れるわけじゃないんでね。さあ、何センチになったかな？ 10 センチぐらいになったならね、もうそれでね、植え付けたいと思います。いいかな。だいたい10センチぐらいになりましたね。それではね、種芋植えたいと思います。はい、種芋ね、軽く穴を掘って、ちょこんと種芋を置いて、あとはね、土で埋めるだけと。ほら、あまり芽が出てないんだよな。ほんと芽出てないよね。でもね、土に植えれば出てくるでしょうということでね、もう待ちきれないんでね、植え付けた日は2025年の2月23日です。ここからね、じゃがいも栽培が始まるんですよね。さあ、うまくいくんでしょうかね。はい、軽く土をね、上にかぶせたらもうこれで終わりと。あとは水をかけてね、ちょっと土を湿らせるということなんだけど、あまりべちゃべちゃにするとね、いけないということで、適当にね、最初水をね、かけました。どのくらいかわからないんでね、最初適当にかけて、乾いてきたらまた水をまけばいいかなという感じですかね。ということで、これで植え付けは完了です。周りの壁がね、非常に邪魔になるんでね、折り曲げて低くしました。不織布プランター、これができるんでね、めちゃくちゃいいんですよね。そして3月21日、植え付けてからね、26日が経ちました。そしてね、もう一つ小さいプランターにもね、植え付けたんでね、そちらはね、20日目になってます。見てもらうとわかるようにね、ちょっとだけ芽が出てるんだけど、もうほとんどわからない。こちらね、小さい方のプランター、こちらは20日目なんですけどね、このあたり出てませんよね。ここはね、ちょっと出てるんですよね。後から植えたのにね、意外とこっち早く出てるという。よくわかりませんけどね。芽が出たんでいいんじゃないでしょうか。はい、そしてね、4月3日、大きい方のプランターが41日目、小さい方のプランターは34日目ですね。この程度まで育ちました。ここでね、ある程度育ってるプランターにはね、土を入れたいと思います。畑だとね、盛り土ということになるんでしょうけど、プランターなんでね、もう全体に土をね、じゃんじゃん入れていきます。
はい。そして4月29日、芽かきをしようと思ってね、ちょっと観察してたところですね。この後ね、実際に芽かきをしました。一つの種芋からね、3本ぐらいになるようにね、芽かきしました。そしてね、こちらの園芸支柱も100均で買ってきました。こんな感じでね、つけないといけないですね。はい。それで5月2日、支柱をね、つけないとね、なんか風が吹いてね、倒れかかってるなぁと思ってね、こりゃいかんということで、支柱を立ててね、紐で結びました。まあ、こんな感じでね、軽く結んでね、倒れないようにしました。支柱はたくさん買ってきてるんでね、どれだけでもできるんですけどね。倒れそうなやつを中心にね、紐で支柱に結んでみました。はい、こんな感じですね。でもこの後ね、事件が起こるんですよね。こちら5月10日の映像ですね。まあ、順調に育ってるという感じですかね。特に問題はないかなという感じで撮影してます。一部ね、もう花が咲いてますね。そしてここでね、ちょっと問題発生したんですよね。なんとポキンと折れてたんですよね。ちゃんとね、支柱にね、紐でね、くくりつけてたんですけどね。そしてなんとこの折れたのがね、一番でかい、一番成長してたやつなんですよ。こんだけ花が咲いてね。これが結構ね、後々尾を引いたんじゃないかな。この下に芋が育ってたと思うんですけど、ここが折れてしまったんでね、もう栄養がいかなくなってね、多分育ってないと思うんですよね。非常に残念です。これにはちょっとがっかりきましたね。なんでそうなるのという感じですよね。まあちょっとの風でね、ポキッと折れるんでね、風が強い日はね、ちょっと風が当たらないところにね、このプランターごとね、動かした方がいいですね。この不織布プランターはね、取っ手がついてるんでね、簡単にね、移動できるんですよね。それともう一つね、よく見たらね、ちっちゃいカマキリがね、いっぱいいたんですよね。ほんの数日前までいなかったのに、なんじゃこりゃーという感じですよね。まあ別にね、葉っぱを食べるわけじゃないだろうからいいんですけどね。逆にね、害虫を食べてくれればね、いいかなと思って。そしてよく見ると、ここにね、卵がここにあったんだなという感じですね。こんなところにね、卵があったんですね。だからここから生まれて、ちょうどね、いい感じにね、横にね、じゃがいもを植えてたんでね、そこにね、めちゃくちゃいっぱいカマキリが寄ってきてるということで、まあ、カマキリの宿みたいになってますけどね。そしてこちらがね、5月24日。もうね、90日経ったんでね、もういよいよ刈り取りの時期ということで、一部ね、こういう風に黄色くなってね、枯れてきたんで、収穫しようと思っているところですね。そしてね、梅雨に入ってね、雨もじゃんじゃん降ってくるんでね、雨の時はね、ちょっと収穫できないのと、雨でべちゃべちゃになってね、芋がね、腐ってしまうといけないかなと思ってね、早く収穫しようと思ってるところです。相変わらずカマキリさんはね、いっぱいいましたね。でもね、なかなか大きくならないんですよね、カマキリさん。まあ、そんなに急には大きくならないか。そして次の日ね、雨が降らなかったんで、この際も収穫するかということでね、玄関の前にね、ブルーシートを敷いて収穫を始めたところですね。不織布プランターをね、一気にね、ひっくり返してね、ちょっとどんな感じかなということで見てるんですけど、最初のやつはね、そんなにちょっとできてないかなという感じだったんですけど、細かく見ていくとね、徐々にこういう風にね、取れてきて、意外とできてるのかなと思いましたけども、なんせね、めちゃくちゃちっちゃいんですね。とにかくちっちゃい。ちっちゃくてもでも食べるんでね、全部収穫しました。そして土はまた回収してね、袋に詰めて、また次使うようにします。そしてこれがね、二つ目のプランターですね。一生懸命今、芋を探しているところです。まあ、こんなもんですかね。まあまあって感じですかね。ちょっと少ないかな、これは。そして三つ目のプランター。一つ目、二つ目、三つ目はね、ちっちゃいプランターなんでね、まあそんなに期待はできないんだけど、まあそれなりになってたという感じですけど、とにかくね、ちっちゃいんですよ。小粒がいっぱい取れたみたいな感じですかね。まあ家庭菜園の場合はね、まあ取れただけでね、嬉しいからですね。まあこんなもんですよ。ちっちゃいなぁ。めっちゃちっちゃい。そしてこれがね、最後。一番でっかい30ガロンのね、プランターですね。これはちょっと期待できるかなと思って、よいしょ、コーラしようということで、おなんかめちゃくちゃあるぞー、みたいな感じですよね。
今までになくいっぱいあるんじゃないと、めちゃくちゃ期待しましたけどね。苗が多かったんでね、それはね、余計に取れなければいけないということになるんですけど、まあ、これがやっぱりね、大きいプランターだったんでね、結構取れましたね。でも相変わらずね、ちっちゃいんですよね。まあでも、取れただけでとても嬉しい。そして取れたやつを全部ね、集めてみると、はい。どれだけ取れたかというと、はい、これだけ。残念ながら全部で何キロ取れたかはね、ちょっと測ってなかったんですよね。そしてちょっと大きめのね、じゃがいもをね、何グラムあるか測ってみようと思ってね、測ったんですけど、ちっちゃいんですよね。これが57グラム。これでも大きい方と思ったんですけどね。そしてこれが一番大きかったですね。84グラム。これが最高の重さでした。あとはもうちっちゃいやつばっかりですね。はい。ということでもう片付けに入りましたね。土は再利用するためにね、また袋に戻して取っておきます。そしてね、肥料を加えてね、次植える時のためにね、準備をしようと思っています。袋をちゃんと取っているというのがね、ポイントなんですね。はい。そして一部の土をね、またプランターの中に入れてね、ちょっと次の準備をしようと思います。卵の殻をね、細かく砕いてね、カルシウムの成分をね、土にね、与えようということで、そういうやり方があるということだったんでね、卵の殻をね、捨てずにね、取っておいたんですよね。で、こんな感じでね、細かく潰して土に混ぜると。これでね、カルシウム成分がね、土にね、混ざるということらしいんですよね。どのぐらいの量を入れればいいかちょっとわからないんでね、今適当にね、ちょっとやってますけど、こんな感じでね、細かく砕いて入れるということらしいですね。卵の殻はね、たくさんあるんでね、もっと入れることはできるんですけどね。それとこちらはね、米ぬかですね。米ぬかもね、混ぜるといいということで、知り合いからね、ちょっと米ぬかもらってきてですね、米ぬかも混ぜました。米ぬかももうちょっと入れた方がいいでしょうね。土の量に対してね、どのぐらい入れればいいかが全くわからないんでね、今適当にね、混ぜ食ってますよね。そしてもう一つ、今回はしませんけどね、ここにね、納豆水をね、かけるといいというふうにも聞いてるんでね、そういうのもね、後でやりたいかなと思って。そして今準備してるのはこちら、小ネギ、長ネギ、ピーマンですね。まだね、ピーマンは芽が出てないんですけどね。今度はこの100均で買ってきたね、プランターに土を入れてね、やろうかなと思ってます。不織布プランターのままでね、また育ててもいいんでしょうけどね。100均でね、プランター買ってきたんでね、そっちでもやってみようかなと思ってます。ちょっと別の肥料も買ってきてね、なんか混ぜた方がいいのかなという気はしますけど、とりあえず今日はここまでで終わりです。ということでね、完全に片付けに入ります。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。